やったー、ギルやったー釣れたけどギルでした。ブルギル。いつもの場所に来ました。で、今日もキャロやっていきます。最近キャラばっかりしよるな。まだキャロのまままあもう3インチまで落としました。3インチ。階段狙います。リグ変えよう。電池が入ったな。そこのそうね。よっぽどのことがない限り釣りはしよるやろ。よし、最後一投。あ、デッドなところやった。うん。昨日あそこにも入ったけどダメやったもんな。うん。もうスピナーベイトとキャラメルシャットしかない。巻くのが。あとザリメタルか、ザリバイブか。ただ今その辺の巻物でバイブは使ってないな。ザリバイブは使ってない。確かに。バス。また最後の一投でこんなんやろ。最後の一投でこんな感じですね。この前の最後の一投やったもんね。
した。はい。バスはいます。